さあ、いよいよドゴンですかね。今までずっと平野だったんですけど、だんだん岩場が見えてきましたね。ちょっと風景変わってきました。もう景色がだいぶドゴンっぽくなってきたんじゃない。いやー、暑い。さっきの村を過ぎたところぐらいからなんつうか空気が熱風に変わりました。おー、スイミングプール。いやいや、おー、リアリー。イエス。さあ、宿に到着しました。スイミングプールとかあるそうです。おー、グッド。これ、シャワー。イエス、イエス。プール。おー、オッケー。ちょっと水が濁ってますが。おー、いやー、今日もいい日でした。おはようございます。モプティの朝です。今日はこれからバンディアガラっていう町に行きます。町っていうか村っすね。バイバイ。 OK。 ボンジュー。具だくさんのサンドイッチです。ここでレンガを作ってるんですね。シャーベットゲットです。これヨーグルトですね。うまいんすよ。
梅、ああ幸せだこれは。ああ生き返るよ。Combo, yeah. Ani, Urukondo, Ipanyagara. Oh, oui, oui, oui. Okay. Mama, dis-moi, Gavlan, Gavlan. Commune Pignarbana, téléphone. Oh. République Mali. Oh, ok, ok. Voilà, voilà. Oui. Ok, merci. Oh, thank you. す限りの高知です。そして暑い、この時間が一番暑い。あーだんだん辛くなってきたな。これ今日はマリ走り一番辛いですね。どこも暑い、いや暑い、喉が渇いた。あと20キロ、水持つかな。水をいただきました。メルシー。メルシー。40度ですかね。ちょっとこの時間は休んで、もうちょっと涼しくなってから走りましょう。さて走り再開、あと18キロぐらい頑張ります。ようやくバンディアガラに到着。いやー今日は疲れた。ちょっと早く休もう。到着しました。宿です。テラスで寝るっていう手もあるんですが、ちょっともう疲れたんでドミュルームに泊まることにしました。バンバファレもういかないよくんでグブダガブルまでんでやるごろ。結局昨日ドミビアのファンが壊れ、めっちゃ暑くなったのでテラスで寝ることになりました。